昨日の夜ちょっとしたハプニングが起きました。自宅でチャット GPT O1 Pro を使ってディープリサーチをしていたんですが、急にチャット GPT の画面がエラー表示に。あれと思って別の AI ツール、クロードを立ち上げようとしたらそもそも繋がらない。試しにブラウザで他のサイトを開いてみても全てダメ。Wi-Fi をオンしても苦戦からして焦りがじわじわと募ってきたんです。原因がわからないままあれこれ設定を見直すも改善せず、ネットがないと AI は無力という現実を目の当たりにして、正直このまま復旧しなかったらどうしようと不安に駆られました。最終的にはテレビの裏で埃をかぶっていたルーターを再起動したらあっさり元通りに。ほっとすると同時にネット回線ってもはや電気やガスと同じくらい生活に欠かせないインフラだなと改めて実感しましたね。今や家探しの条件にもネット回線の速さがつながる時代です。 AI を活用するならより安定した回線がますます重要になってくるでしょう。ぜひ皆さんも普段あまり見直す機会のないルーターや回線プランを一度チェックしてみてください。快適なネット環境は日々の作業効率を劇的に上げてくれますよ。